こんばんは、しょぼうです。文具と生活第108夜です。煩悩の数だけ動画を作ってまいりました文具と生活ですけれども、今回は TNP トラベラーズノートパスポートサイズが自分カスタムになっていく話です。これまで半年ぐらい週1回トラベラーズノートの話をしてきておりますけれども、まあ毎回変わらないね。ちょっと前にカバーの入れ替えとかしてみましたけれども、まあほぼほぼ画面に出てきているものは変わらない感じでね、なんかいつも同じ話してるよなみたいなことを自分で思っておりまして、マンネリ化しないように努力もしてはいるんですけれどもね。一番自分がそんなことを感じておりまして、ただですね、ここ最近トラベラーズノートの利用頻度が上がってくるにつれて、少しずつではありますが使い方というか構成を変えつつありまして、今回はね、その先週からもだいぶ変わってきていること、そして意識していない、若干意識はしてますけど、その変えてやろうっていう感じじゃないところで少しずつカスタムが変わってきている、だんだん自分のものになってきてるよなっていうようなところをお話ししていこうと思います。こちらが現在のトラベラーズノート2冊の様子です。仕事で使っている方を休日に使う方という2冊なんですけれども、以前お見せした時と変わっていること、まずは簡単なところでペン。前回まではみかんを使っていましたが、ヨーグルトに差し替えています。まあこれはね、トラベラーズノートそのものではないので、コーディネートを試してみているといった感じなんですが、この先ですね、まずこちら、これね、これまあこう入れ替えたりして使っていたわけですが、一旦これを外しまして、こちらのクリップ、これね、視聴者さんからいただきました。あのこのクリップがあると書けないところあるよねっていうお話をねしていて、その時にここの幅が狭かったら書けるとこ増えますよねっていうお話でいただきまして、このクリップ、あの普通のダブルクリップっていうんですかねと違うところは、ここがこのトラベラーズノートのブラスクリップと同じぐらいの角度で挟んでいるので、まあ跡がつきにくいっていうところでこういったものをいただきまして、最初ねこれ2つつけてたんですけど、まあぼちぼちこれだけでいけるよねってなって、これを使わせていただいております。はいというのが1点。これね、あの実際やってみましょうか。ちょっと真ん中らへんのページはもう使い切ってるか、最後の方か、この辺で、よいしょ、ちょっとね、こんな感じ。なのでここがね、だいぶロスが少ないっていうんですか、はい、なってまして、これ重宝して使っております。ただいただき物ですから商品名とかは分かりませんけれども、こういったブラスのクリップを使わせていただいております。それでもう一つね、前まではここにこれ挟んでおりました、ジッパーファイルね、これをやめました。というのはどうもね、このこれを開いた時にこうね、こういう風な
手帳を開いて一番最初に見えるところがこれっていうのがどうにもしっくりこなくて、特にこの中に絆創膏を入れてまして、なんか表紙はこうあってほしいなと思って外しました。で、このファイルの中に入ってたものはやっぱりね、ここに挟んでます。これで特に問題ないので、こんな感じで、その質感の違和感っていう話をしちゃうと、このねペンホルダーもそうなんですけど、ちょっとこれ異質な感じがして、このなんていうかな、トラベラーズノートっぽい感じ、これをこのまま使いたいなということで変えてみております。まあ、あとはこちらに関しては特に変更点はなく来ておりまして、まあまあこんな感じ。それからこちらね、こちらは、こちらのペンホルダーリフターを使っていたんですが、これを取りました。というのは結局ね、休日に使うときって落ち着いて書けることが多いので、そのドヤカフェで書くときに違うペン使ってですね、ここに挿してるものと。なので結局ペンは持ち歩いているので、まあそちらでいいかなと思って、こんな風にねスケッチをしておりまして、で、あのちょっと本題から外れるんですけど、これね6月4日6月10日ってなってるじゃないですか、まあ1週間ね。でその前が4月の30日その前は2月の25日これでね、仕事の忙しさもなんか終わったなっていう感じをね実感できておりまして、ここねちょっとしか書いてないんですけど、まあまあこのくらいで、このくらいの頻度でドヤカフェに行けるようになりましたっていう、ちょっと本体からずれた話ですけど、まあそういうことで、ドヤカフェする、そのカフェとか喫茶店でトラベラーズノートを取り出して書くときにペンケースに持ち歩いてるので、まあもうちょっとパッとなくてもいいかなと思って外しました。これも一旦外してね、また再登場の可能性もありますけど、ひとまずはこれでいこうかなというふうになっております。こちらはそのくらいですかね。あとちょっとこのね、付箋よりメモ帳の方がやっぱり、そのこちらのねメモ帳の方が使いやすいかなと思い始めておりまして、ここにもメモパッド挟もうかなっていう計画を今のところ立てておりますっていう感じで、今変化が起こっているんですけれども、今回のお話としては、あの前にこの側を変えたろって思って交換したりしてね、パーツの差し替えをしましたけど、今回起こっていることは、使っていくうちに徐々にこれちょっとこっちの方がいいかもっていうことで、じわじわ変わってきた感があるんですよ見た目上ね、あの、この1週間で起こった変化に近いわけですけれども、だんだんね、そのこういうことを考える余裕ができてきまして、今まで感じてきていたことを実行できて変化が起こっているという感じになってきまして、トラベラーズノートの使い始めって、なんていうんですかね、憧れっていうんですか、トラベラーズノートかっこいいなって思った時の、その見たビジュアル、どなたかの動画、どなたかのブログ、それから公式で出てくるビジュアルなんかを、まあ追っていくわけじゃないですか。最初は、私もそうでしたよね。クラフトファイルは必要だし、まあチャームつけてブラスクリップも必要だよねって思って、文房具チャンネルのインマイルームさんのこのねペンホルダーリフターをつけたらよりしっくりくるよっていうのに、これすごいなと思って真似してっていうところが始まって、今もこれをいろんなところに貼り付けるってとっても使いやすいと思ってるんですけど、それをまあ一旦その自分の使い方としてちょっと外してみようかななんて思ったりとかして、
だんだん自分カスタマイズに変化してきている。去年の3月末から始めて、こう1年ちょっと経って、これまではこうしたいっていうのをうまくここに反映できてなかったものが、使う頻度が上がってきて、よりその明確にこうしたいっていうのが出てきて、さらにそれを実行して試せるようになってきた。ちょっと余裕が出てきたということで、今こんな風に変化して、だんだんトラベラーズノートパスポートサイズが自分カスタム、自分のものになってきたなという感じがしております。それで今からね、ちょっとまたいじるんですけど、これは動画用に撮っといてありまして、こちら。このクジラのピークリップももう1年以上経ちまして、そろそろ変化が欲しいと思いまして、これ実用じゃないのでね、別にこのままでも全然構わないんですが、今回はこれをね、ちょっと外して違うものをつけていきたいと思います。そしてそれ違うものとはこちら、ウサギのね、革のキーホルダー。これに今これ缶を緩めたので取れちゃいましたが、これをねここにつけたい。これずっと本当に自分のキーホルダーとして使ってきたんですけれども、これがね、これいただいたので、これをキーホルダーとして使おうと思いまして、キーホルダーの役目が終わったので、チャームとしてここにつけようかなと思っております。ではね、やっていきましょう。もうあらかじめこの缶は緩めてあるので、すぐ取れますというところで、はい、ここにゴムを通してねカスタムしていきます。非常にもたもたするので早送りになるのかな。もたもたしますよ、これは。よいしょ、ね、缶は緩めたのにゴムは緩めてないっていうところからスタートしまして、よいしょ、取れた取れた、はい、で外して、これがね、ちゃんと、あ、すぐ通りましたね。大丈夫だ。よいしょ。ね、半分のところで行って、またこれ通る。通るか。意外、あれ、いいよ。あ、はい、通りま、あ、逆だわ。結び目はこの辺かな。よいしょ、ちょっとこうか、このくらい。ひとまずこのくらいで見てみましょう。ちょっときついような気もしますけど、あ、いいかな。こんな感じ。こんな感じで収まりましたと。ちょっとでっかいかな。ひとまずこれで、はい、しばらく行ってみたいと思いますけども、1年3ヶ月経ってようやく違うチャームを使い始めるという感じになりました。これはこの革のウサギの形はウサギ年なのでという商品だったので、また来年辰年で違う形のこの革のキーホルダーが出てくると思ういますので、またね、ちょっとそこで変えようかなっていうふうに今は思っております。こんな感じで。ちょっとね、その見た目馴染みすぎて地味な感もありますが、ちょっとまた今までと違うカスタムで、はい。行ってみたいと思います。といったところでですね、じわじわと自分のものになってきているトラベラーズノート。皆さんもですね、あまりなんていうか、その劇的に変化してなくても、その時のお気に入りとかですね、気分でちょいちょいいじって
てると思うんですよ。うん。私なんかはちょっと変化がなさすぎたかなとは思ってますね。ここまでね。ちゃんとこっちの方がいいなって思った時は、早め早めにトラベラーズノートに反映させていければなとは思っております。といったところで今日はここまでにしたいと思います。このチャンネルはこういったトラベラーズノートのお話、それから文房具に関する細かいどうでもいい話をしております。今後も話を聞いてやってもいいよって思われた方は、ぜひ高評価、チャンネル登録をよろしくお願いします。また、このチャンネルは、書房の文房具の話というチャンネルのサブチャンネルとなっております。メインチャンネルもご視聴いただければと思います。また、Twitter、Instagram もやっております。ハッシュタグ書房うず、ひらがなで書房うずで視聴者の方と交流しております。概要欄にメインチャンネルと合わせてリンクを貼っておきますので、ぜひチェックしてみてください。それでは最後までお付き合いありがとうございました。以上、書房でした。